23日放送のテレビ朝日系報道番組、報道ステーション、月曜から金曜午後9時54分では、始動3日目を迎えた高市政権が野党が対決姿勢を見せているガソリン減税や拉致問題の解決など、早速山積みの課題と対峙していることを報じた。大越健介キャスターは冒頭、発足したばかりの高市政権、波静かな船出とはいかないようですと話すと、ガソリン減税などをめぐっては野党側から矢の催促。また、週明けに迫ったトランプ大統領の日本訪問に向け、体制固めに追われていますと続けた。